皆さん、ボンジュニーハー、アナイスです。はい、今日はですね、お家の画角でスタートかと思うんですけど、おしゃべりの動画になってます。イエイ。何について話すかというと、もうオーストラリアに来て2ヶ月半ぐらい経つんですけど、実はね、いろんなトラブルがありました。私の Vlog だったりさ、お仕事だったり、そういうのについては YouTube アップしてたけど、なんか例えばオーストラリアの生活についてだったり、学生生活についてとかってあんま動画撮れてなかったと思うんですよね。なので、そういうのを含めて全部喋って動画撮りたいなと思います。具体例を出すと、まあビザ問題、お家問題、まあシドニーあるある問題とかあるんですけど、今後オーストラリア今すごい人気じゃないですか。留学だったりワーホリに行こうと思ってるんだっていう方とかの参考になればいいなと思って動画撮ってます。マジでバタバタしすぎて動画も撮るどころじゃなかったよ、ほんまに。だからちょっとこう一気にさ、問題をバーって言うからややこしいかもしらんねんけど、まあ参考になるなとか、そういうことがあったんだなっていう感じで軽く聞いてもらえたら嬉しいです。まず1、ビザについて。これ大問題なんですけど、私は今日本の大学に所属してるんですね。日本で大学生活を送ってるんですけど、今回の私の留学プランとしては、日本の大学を1年休学して、エージェントさんを挟んで、こっちの大学に1年間だけ来るっていうプランです。はい。で、ビザの扱いとしては、スチューデントビザっていうものになるんですけど、12月にスチューデントビザというのを日本からもちろん申請しました。エージェントさんを挟んで。はい。で、ちゃんともちろん書類も全部書いて、書類も集めて、正式にね、申請させていただいたんですけど、今、オーストラリアってすごくすごく人数がオーバーしてるんですよ。発音おかしになっちゃった。すごくすごく人数がオーバーしてるんですね。なぜなら、オーストラリアで留学したい学生さんも多いし、今ちょっと日本円がね、すごく安いじゃないですか。で、オーストラリアって給料がいいので、ワーキングホリデーで来たい方とかもすごいたくさんいるんですよ。で、オーストラリアのその政府も、人数オーバーを抱えきれなくて、ビザが、まあ、ずっと降りなかったんですね、申請してから。3月10日に私こっち来たんですけど、私の学校が3月の14とかだったかな。ちょっと正式なのは忘れちゃったけど、が始まるんですよ、大学が。こっちの大学が。で、オファーレターとか、オファーレターっていうのは入学許可書とか、そのビザ以外の全ての書類はもう揃ってて、もちろん許可も出てて、審査も降りてて、でお金ももちろんお支払いしてます、学費を。なので私は必ずオーストラリアに入国しなきゃいけなかったんです、大学に通うために。で、臨時にトラベルビザっていうのを取ったんですけど、トラベルビザってその普通にみんなが観光行く時に取るビザね。これも2種類あって、普通に旅行に行く人が取るトラベルビザと、この例えばワーキングホリデーとかスチューデントのビザを申請してるよって、でもまだ降りてないよっていう人が取るビザがあるんです。私こっちで来ました。で、入国できるじゃないですか。そっからトラベルは3ヶ月間効くんですね。なんでそのまま普通に大学通って普通に生活してました。はい。でも6月10日でビザが切れるんですよ、このトラベルが。じゃあどうすんの問題発生ね。わかる、このなんか大変さで、どうすんの問題発生じゃん。で、私は帰るわけにはいきません、もちろん日本に。学校がありますので、大学が。はい、大学があるので帰れないです。でも、ビザが切れてここに残ると、オーバーステイって言って、まあ法律違反なんですね。で、もうエージェントさんにも行きまくり、もう電話かけまくり、いろんなところに。まあいろんな人から、プロからね、お話を聞くと、なんかブリッジングビザ。私のこの説明がさ、100% 合ってるかわかんないから、そんな感じなんだぐらいで聞いてほしいんだけど、なんかね、ブリッジングビザっていうのを申請するみたいです。で、それを申請したら、1月まで、ここに残ることができるよっていうビザなんですけど、それは別に、その、12月に出した、
スチューデントのビザが降りたわけじゃないので、トラベル観光者扱いになるんですね、その新しく申請しても。で、観光者扱いになると困ることっていうのがあって、アルバイトができないんです。はい、オーストラリアって学生ビザでもアルバイトが許可されてるんですね。アメリカとかはダメなんだけど、で本来なら学校に通いながらアルバイトができるのに、私はもうトラベルで入ってるので、もちろんこの3ヶ月はしてません、バイト。もちろん違反なので。ブリッジングを申請するとまたトラベルが伸びるので、またバイトができないんですよ。お金問題発生ね、これ。お金問題っていう問題ができます。でも仕方がないと。その私ありがたいことに、知り合いの方が移民局の弁護士さん、そういう方とかに相談させてもらって、結局そのブリッジングっていうのをもう申請出したので、ここに残れるんですけど、そのスチューデントビザっていうのがいつ来るかわからないんですね。なので、まあ、いることは問題ないんだけど、すごい私今ややこしい位置にいて、どこ行っても何ビザ何ビザって聞かれて、これを説明しなきゃいけないんですよ。なのでちょっともうこれに頭を抱えてました。はい、で今はさ、全部このこれを申請すればいいよってクリアになってるから説明できるんですけど、その時って、3ヶ月切れたらもうあなた日本帰らないといけないよとか、今ビザ降りないからもう二度とオーストラリアに入れないよとか、学費は全額返ってこないよとか、こういろんな情報がさ、こう入ってくんじゃん、いろんな人から。でその時はそのエージェントさんとかもさ、こんなことが起きるのは今この時期だから初の問題なわけで、みんなこうさ、正しいか正しくないかわからないことを言うじゃん。こうかもしれない、こうかもしれないみたいな、だから確認してとか、だから超コンフューズして、で移民局にも何回も何回も電話したんです、もちろん。でもさ、みんなわかると思うけどさ、出るわけないじゃん、そりゃ。そりゃ出てさ、電話してビザが降りたらさ、みんなかけまくってるよって話なのね、まず。だからいっぱいかけてもずっと繋がらない。でもかけるしかないからいっぱいかけたの。そしたら一回繋がって、来たって思ったけど、なんかカスタマーサービスみたいな感じで、私たちはビザを承諾することはできないから、なんかその従ってくださいみたいな、法律に従ってくださいみたいな感じしか言われなくて、みたいな、どうしろっていうのとか思って、もう帰国がかかった戦いをしてました。はい、皆さん来るときは余裕を持ってビザ出しましょう。十分にお金貯めてきましょう。まあちょっとワーキングホリデーは私違うからビザが分かんないんだけど、少なからずすぐは出ないと思うから、来るってなったら早めに早めにもう準備した方がいい、本当に人がいっぱいだから。はい、っていうのがまずビザについてです。2つ目、家について話します。まず、はい、はじめ、もともと2ヶ月の予定でした、ホームステイで。お金支払ってました、日本からだったんですけど、そのワンちゃんがいるあのお家ね、場所が遠すぎ問題1、2、家を私アプリで見つけちゃって早く出たくなっちゃった問題3、食べ物合わない問題。まあ早めにホームステイを出ようってなったの。いろいろね、あるのよ、シェアハウスを探すアプリっていうのが。で、それを使って探したんだけど、いっぱいあんじゃんみたいな、めっちゃいいじゃんめっちゃいいじゃんめっちゃいいじゃんみたいになって、超内見行ったの。でもそこで初めてわかるよね、写真なんて本物なわけないってこと。これ大事だよ、写真なんて本物なわけないってこと。超汚いとか、リビングに人が住むのって違反なんだけど、もう1個の狭い家に8人住んでるとか、まあいろいろあって、やばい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 ってなったの。でももう探して探して探してってして、そしたら、ごめんね、話しゃべるの下手くそで、そしたらアナイスの友達が家を出ると、その元々住んでた家を俺の後に入るって言われたのね。一番早いしさ、一番ラッキーじゃん。入る入るってなって、内見行って、すごくいいの、一人部屋で、アクセスも良くて、まあ、もちろん部屋は狭いけど、そんなん言ってられないから、こっちってすっごい家賃高いから。で、すごいいいと思って、オーナーさんの連絡先を教えてもらったのね。やり取りします、ここ何日から住みたいですって。そしたら、家賃はいくらいくらだよって言われて、ボンドはいくらいくらだよって言われたのね。
で、ボンドっていうのは日本で言うと資金礼金みたいな、家住むのを保証するために初めに払うお金で、だいたい家賃の2週間分なんだけど、退去するときに返ってくるお金なの。それを本当はすぐ払わなきゃいけなかったんだけど、知らないじゃん、そんなこと。そんなこと知らないから、私はオーナーにメールで、なんか、住みます、決めましたみたいな感じで送ったの。で、向こうからさ、ずっと返事がないわけよ。で、あの人さ、いや、返事ないけど、鍵とかどうするんだろうなって考えてたの、のほほんと。で、もう本当に自分が悪いよ。その住む3日前、もうホームステイはもう切ってる。この日に出ますってもう言っちゃってるからね。で、その住む3日前に、あまりにもおかしいなと思って、どうなってますかって追いラインをしたの。その、ラインというかメッセージね。3日後から住むんですけど、鍵とかはどこでもらえますかみたいな。そしたら、え、あなたボンド払ってないから、もう他の人に決まっちゃったよ。え、みたいな。え、わかる？他の人に決まっちゃったよとか言われて。え、みたいな。やばいじゃん、激焦り。家ないじゃん、3日後。超パニック、超パニックで。で、いっぱい家探したの。もちろん、もうその瞬間からもうバー探したけど、写真と違うから見つかるわけないのね。あと写真と違う以外に、まずさっきのビザの話でも言ったけど、みんなシドニーに来すぎて家が空いてないの。全くもう空きがなくて、しかも一部屋に3人とかでさ、アネス住めないのね。一人部屋がいいの絶対。だから条件もうざいから、もう自分のもうほんとごめんなさいなんだけど、マジなくて絶望してたの。そしたら、その日本人のお友達が、オーナーやってる子がいるんだけど、俺の家一部屋空いてるから、じゃあ家見つかるまで住むって言ってくれて、家賃をそこに払ってね、1週間以内に家を見つけますっていう話で、前回の動画が多分上がってるのなんだけど、こっからまたセカンド問題発生ね。トラブル人生って感じなんだけど、もちろん家いっぱい探しました。内見行きました。そしたら、その他の人にあげちゃったオーナーいるじゃん。その人から連絡来て、私もいっぱい家持ってて、似てるような一人部屋あるけど見に来るって言われたの。超ラッキーと思って、すぐに見に行ったのね。そしたら、もっと部屋は狭かったんだけど、一人部屋でアクセスも良くて、超いいじゃんみたいな。で、ボンド払わないと、ボンド払わないとっていう気持ちじゃん。そりゃ、それで逃してるから家。で、すぐ払います、すぐ払います、みたいな感じで、焦って家探ししちゃったのね。入居するわけじゃん。そしたら家入って10分で、ゴキブリ3匹部屋から。え？どういうこと？共存は無理じゃねみたいな、なったわけ。で、オーストラリアってゴキブリが一番多い国なんだって。もうそれ知らなかったんだけど、それでももう仕方がないと。でも、部屋から10分で3匹はおかしいですね。確実におかしいじゃないですか。で、なんか同じ住んでる子に聞いたら、前住んでた人がすごい汚くて、もう巣ができちゃってるかもみたいな言われたの。みたいな。めっちゃ嫌いなの、ゴキブリ。マジで嫌いなのね。もう、触れないし、スプレーかけるのも嫌ぐらい嫌いなの。絶対無理じゃん。でもさ、出れるわけないじゃん、家ないんだから。ってなって、よしと、大掃除するしかないっていうモチベーションに変わったの。男の子の友達呼んでゴキブリ行ける子。もうほんとその子に大感謝なんだけど、その子が家来てくれて、その新居に。家具全部どけて、床も全部剥がして、掃除機とかスプレーで退治したのね。で、ほんとゴキブリ嫌いな人、食事中の方も自己後、スキップ。30秒ぐらいスキップして。もう、YouTube だから話すけど、マジリアル、マジ15匹ぐらい。ちっちゃいのとか。もう、うわ思い出しただけで不愉快なんだけど。ブワー出てきたの。そのマットの下とか棚ずらしたら。みたいな。こんな家ってありえるって思うじゃん、普通に。日本だとさ、ありえないじゃん。さすがに夜になってここで寝ると考えた時に、もう無理すぎて、そりゃ、あんだけゴキブリが出る部屋でさ、寝れるわけないじゃん。しかも部屋だけならいいんだけど、リビングとかもちょっと汚かったのね。内見焦っちゃったから。ちゃんと見てなかったんだけど、トイレとかも汚かったの。でもさ、一回そういうの見ちゃうとさ、もう無理モード入んじゃん。そこにいてさ、居心地が良くないってあんじゃん。お化けとかの話じゃなくてね、その合う合わないの話ね。なんかその家に長時間いたくないなってすごい思うの。え、絶対ダメじゃん、そんなとこに住んだら。ってなって、結局そこに一泊もできずに、またその、一週間だけ貸してあげるって言ってた友達の家に戻ってきたの。で、もちろんそこはさ、いくら友達かと言ってもさ、オーナーさんだからさ、家賃払わなきゃいけないわけね。
だからダブルで家賃を払ってたわけ。そのゴキブリハウスって呼んでるんだけど、ゴキブリハウスと友達の家で、ゴキブリハウスさ解約したいじゃん。そんな一泊もしてないのにもったいないじゃん。で解約したいですって言ったら、オーナー怒っちゃって、まあそりゃ怒るか、もう怒っちゃって、まあ、3ヶ月住むのがルールですみたいな。でそのボンド返しませんって言われたの。ゴキブリハウスも値段出しちゃうと330だったのね、週。日本で言うと34,000円ぐらいかな。まずもうありえないぐらい高いんだけど、でも窓もなくてマジ畳ちょっとみたいな、ベッド置いたら終わりみたいな部屋ね。でってことはボンドは68,000円ぐらい払うってことじゃん、2週間分だから。それをさ返しませんとか言われたの。えみたいな、そんな大金をさ返さないなんてさ、じゃあいいですよなんて言えないのね。でもう超もうバトル開始よ、もうほんとバトル開始。そしたら、あんたさ清掃入れたって言ったじゃんみたいな、こんなゴキブリ出るのおかしくないとか言って、私のその時の英語力はもう終わりぐらいできないから、お父さんとかに入ってもらってもう頑張ってバトルしてくれたのね。でもまあずっとお金は返ってこず、その時はもうこうダブルで払いながら住んでたわけ。まあパパが頑張ってくれて戦ってくれて帰ってきました、ボンドは。だから、1週間分の家賃だけ損したって感じ。でもまあそんなにしゃあない、自分が悪いから。で今のところが家賃も言った方が参考になるかな、400なんだけど、だから4万円週だから月16。やばいよね、シェアハウスだよもちろん。なんかさ日本だとさタワマンぐらいいけない。で結局そのままここの家に住んでますよっていう感じです。ピース。で3つ目なんて言ったっけ、アナイス。オーストラリアについて、なんて言ったっけ、シドニーについてみたいな。まずだから家賃バカ高い、1家賃超高い、2レストラン閉まるの全部早い、3スーパーにお酒売ってない、お酒専門店行かないと飲めない、4どこのご飯屋さん入るにもパスポートがいる、あとなんだろう、5ゴキブリ、ゴキブリえげつない、マジゴキブリえげつない、6 10個言おうか、6交通費高い、交通費も高いの、なんか本当全部高くて嫌だよね。7あでも治安は別にいいかも、アルコールについて多分厳しくて、そのパスポートもそうだし、いろんなとこで買えないのもそうだし、渋谷とかってさベロッベロの人とかいるじゃん。こっちってなんかあんま見ない気がする。みんななんか楽しく飲んで楽しく帰ろうねみたいな。8めっちゃ日本食とかいろんな国のご飯があるのね、シドニーには。でもお寿司と言って出てきたものがマジ寿司じゃなさすぎて食べてらんない。9、8どっちだ、8かな、8。音楽面でいくと、日本ってあんまりミュージックバーとかミュージックレストランって見ない気がするのね。こっちってみんなすごい音楽大好きだから、なんかレストランとかカフェとかでシンガーさんがいたり楽器弾いてたり、プロの方がねっていうのが結構見るから、どこ行っても楽しいかも。9海が超綺麗、いいねこれは。10オーストラリアってさあったかい国じゃん、それはみんな認知じゃん。冬さダウンいらないよって言われたの。全然ニットでいけるからみたいな、マフラーと手袋もいらないいらないみたいな。今6月ね、5度、バカ寒いんだけど、ダウンも欲しいしマフラーも手袋も欲しいんだけどと思いながら、7月8月が一番冷えるのにさ、日本と逆だから、寒すぎてなんかあんま暖かくないんだなって思ってる。これ結構意外じゃない？多分。待って、もう一回です。11回。こっちの家って暖房がない。それは今住んでる家だとかじゃなくて、なんかみんな体が、皮膚が強いのか、体感温度が高いのかわかんないんだけど、寒くないらしい。姉さん寒がりなんで、もう布団3枚、はい、かぶって寝てます。こんな感じかな。メインで話したかったのはビザと家について。でビザが出たらまた仕事探しとか仕事パートについても話したいんだけど、働けないから私は今で、正直ビザはいつ降りるかわからないです。誰も明日降りるかもしれないし、1月まで降りないかもしれないし、わかんないんだけど、まあ降りることを願ってください。もう今 YouTube で話したからさ、ビザについてもインスタ載せれるね。そうやってさ、いっぱいいっぱいになってる時にさ、高熱も出ちゃってバタバタでした。本当になんとか乗り切りました。頑張ったナイス。そう、毎日さなんかパーティーみたいなさ、ハッピーみたいなストーリーにしてるけどさ、そんな裏ではもう電話が鳴りまくるたびにあーって思ってた。
どう？これさ、見やすいのかな、この動画。アナイス、喋るの好きだけどさ、要点まとめてさ、話すのすごい苦手だから、話がこう、行ったり来たりして、全く参考にならなかったかもしれないんだけど、まあ、参考になれば嬉しいです、少しでも。これはシドニーの話ね、多分地域によって全く家賃もそうだし、ビザも違うと思うので、エージェントさんからも出てない子いっぱいいますっていうトラブルがあって、DM もね、来たんですよ、実は。ビザどうなってますかとか。だから、見てくれてるかな ?DM 送ってくれた子。動画撮ってみたよ。もうオーストラリア来てるのかな、もう遅いよね、撮るのね、絶対。はい。でも参考になればいいなと思います。今日も見てくれてありがとう。次の動画も楽しみにしててね。じゃあ。